butter, faster. Going to the maximum, I'm going to the maximum, I'm going to the maximum, I'm bigger, butter, faster. Going to the maximum, I'm going to the maximum, I'm going to the maximum, I'm bigger, butter, faster.途中から画面自体が全部フリーズしちゃって、そこからはもう全く何も見えなくなりました。前の集団と争ってて GT500 が終わってきてる間とかはめちゃくちゃ大変でした。96号車を抜いた時もすごく良かったし、その抜いた後に多分5台くらい団子状態になってた時にも2台くらいスパっていけたのがすごくいいチャンスをものにできたんですけど、最後は前のメルセデスがちょっと抜けなくて悔しかったのもありました。途中大きなクラッシュがあってレースが赤旗で中断になってしまって、まあ、セーフティーカーが思ったよりも長い周回したことによって、まあ、その間にピットに入ってタイヤを変えるっていう作業がほぼロスなくできることになったんですけど、それに気づき最終的な決断を自分がするタイミングが結果的には1周ないし2周遅れてしまったことによって、レースが再開した時にタイヤの状態とかは非常にいい状態で送り出せたにもかかわらず、前の車に30秒ぐらい離された状態でイゴロをスタートさせてしまったっていうのはもう完全に自分自身のエラーだし 100% 防げたことだったので、個人的にはそこはすごく反省しております。本当にイゴロが頑張ってくれたおかげで、通常でいけば12番ぐらいでレース終わっちゃうところを8位まで持ってきてくれたので、すごくホッとしたというか、個人的にありがとうっていうぐらい助かりました。いろいろこう追い上げることができてすごくレース的には良かったと思いますし、レースしてても楽しかったし、ポイントはもう取ったからもっと上位に目指したいっていうところはあるので、まあもっとなんか欲が出てきたのかなっていう感じはあります。最後はチェッカーフラグまでみんな用意ドンみたいな感じでフルプッシュで出たので、そういったガチバトルができてそこはすごく楽しかったなと思います。課題としては何が足りないかはクリアだと思うので、そこら辺をどう克服できるかっていうところだと思うので、そこはしっかり克服してもっと強い体勢でオートポリスを挑みたいなという感じです。今回はいい追い上げができたので、オートポリスももっといい結果につながるように頑張ります。